皆さんこんにちは、バリカンです。今回はどこに来てるかというと、甲府市御嶽町にあります金桜神社に来ております。今通りに面した大鳥居の前からお送りしております。例年この時期、今そちらに上り回るように桜祭りが開催されております。さまざまな桜が咲き誇るんですけれども、まあ、なんといってもメインは御神木の、金桜、これをまず見に行きたいと思います。今年の2022年は4月の23日から5月の8日まで、開催しております。夜はライトアップもしているんですよ。ちなみに、今日は4月の25日の撮影となります。それでは早速大鳥居から行ってみましょう。こちらの道路を登ったところに参拝者専門の駐車場もあるんですけれども、あえて神道大鳥居から登っていきたいと思います。いやー、今日は天気も最高だ。すごいですね、この大きな杉に囲まれた、まあ、幻想的な雰囲気の中で、ちょっと石段をね登っていきましょう。すごい大杉があるんですよ。多分幹回りはね3メートル以上ある杉もあるんじゃないかな。市のですね天然記念物に指定されています。なかなかきついですね。今ね、桜茶のね配布も行っているそうなので、ちょっとそれも楽しみですね。よし、まあ、金桜神社は以前の、まあ、昇仙峡の動画をアップしたんですけれども、まあ、その昇仙峡を、まあ、登り詰めた甲府市の、最北端、そしてですね最高峰、そちらに鎮座する、金峰山を御神体としている、山を御神体としている、神社になります。この金峰山はですね、標高は2599メートル。私も何度か登ったこともあるんですけれども、頂上にですね、まあ、五条岩という、まあ、15メートルぐらいの大岩があるんですけれども、そちらに本宮があります。見てください、すごい杉。いや、これ3メートルどころじゃないんで4メートルぐらいありそうだな。まあ、こちらもみんな全て2、3メートル超えですね。これは立派だな。よいしょよいしょよいしょ。神社の、まあ、歴史から言いますと、第10代崇神天皇の御代、まあ、つまりその時期ですから約2000年前に疫病退散と、万民息災の祈願のために、御祭神である宿儺彦那の命をその金峰山の山頂に、祀ったのが、始まりと言われています。つまり本宮は山頂にあるので、
今向かっているのは、まあ、里宮となります。つまりまあ中宮とも言いますけどね。よいしょ。あと、いや、この年でもやはりこの石段はきついですね。あそこに見えます。そうです、これ石段を登らなくてもあそこから直接参拝できるようになってますので皆さんご安心ください。まあね、金峰山の山頂は私も先ほども言った通り3回くらい登ったんですけれども、まあ今でこそ登山道が整備されていますが、当時は本当にあそこまで登るのは本当命がけだったと思います。まあそういう場所なので、第21代の有楽天皇の御代ですね、1500年ぐらい前でこの地に、まあ、里宮として社殿を開いたのがこちらの始まりです。まあでもね、その金峰山の頂上の五条岩を見るとその15メートルの高さに巨大な岩が積み木のように本当に重なっているんですよね。まあ例えるならね、奈良の石舞台みたいな感じで、それよりもずっとあの規模は大きいです。まああれを見たらね、自然にできたものと言われているんですけれども、神様が作ったものと当時の人は思ったんじゃないかな。あ、素晴らしい石造りの、これは上り竜と下り竜ですね。あ、八重桜綺麗だな。そしてあちらはね、しだれ桜、すごく綺麗。あ、さあさあ、これ最後の石段かな。これなかなか急ですね。よいしょ。さっさと一気に行ってみましょう。よいしょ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 。さあ、見えてきました社殿です。よいしょ。よいしょ、よいしょ。いやー、美しい朱色ですね。いやー、素晴らしい。こちらはね、拝殿ですね。はい、まあ、早速ちょっとお参りをしていきましょうね。はい、桜茶の無料サービスやってますよ。ちなみに甘酒の配布もあるんですけれども、29日からとなっております。はい、今参拝してきました。こちら社殿ですので、では、本殿の方を見ていきましょう。本殿は社殿の、ね、裏手にあるんですよ。見えました、こちらが本殿です。今ちょっとね、こう柵があって中がよく見えづらいので、なるべく私も高くして一層としますので、この間からちょっと見てみようかな。いやー、立派ですね。朱色の中にこの黒い光背が、まあ、
絶妙に調和してますね。絡みついてる彫刻が、これはね、下り竜の方ですね。ちょっとね、上り竜もあるので、そっち見てみましょう。見てください。ちょっと裏から映すんですけど、見事だ。神社芸術の極みといった感じですね。いやー素晴らしい。先ほど1500年前にこちらに里宮ができたとお話ししたんですけれども、ここのにはもともと大体ね約700年前に建てられたという、中宮の、本宮と東宮というのがあったんですけれども、ね、旧国宝、現行法の国の重要文化財、に指定されてんですいたんですけれども、残念ながら昭和30年の火災でしまいました。それでこちらの本殿、昭和34年に再建されたものです。その後にあちらの拝殿も再建されたということです。はい、ではこちら上り竜の方に来てみました。さあ見てみましょう。うわ、いやこれも立派だな。すごい。こちらのね、上り竜、下り竜、これまで再建されたものなんですけれども、当時は、伝説の江戸の名工左甚五郎作と言われた、上り竜、下り竜が、あったそうです。そちらも残念ながら一緒に消失したんですけれども、この再建された彫刻を見ても素晴らしいですね。いやー見事な。そしてね、こちらは御神宝がね、水晶なんですよね。水晶、その名もね、火の玉、水の玉というもので、この地で、取れて磨き上げたものが、その2つが御神宝なんですけれども、そちらの御神宝はその時の火災からは難を逃れて、今も、こちらに祀られているんです。それで水晶発祥の地とも金桜神社は呼ばれてるんですよね。さあそれではじゃあいよいよ御神木金桜を見てみましょう。本殿のすぐ隣になるんです。開いてますね。その名の通り金色の桜ですね。種類はね、ウコン桜という種類なんですけれども、数ある桜の種類の中でこういったね、金色というか黄色の花をつける桜はこのウコン桜ただ一つなんですよね。この桜がこの金桜の名前の由来になったんですけれども、昔から、地元では民謡とかにも歌われてるんですけど、金のなる木の金桜なんてことでずっとね崇められていて、金運アップのパワースポットとも知られているんですね、金桜神社。いやー綺麗だな。まだまだこれからもっと咲き誇りそうですね。見に来る感じありますね。
さあ金田倉、御神木見たところで、じゃあ御神体はどこにあるかというと、天気がいいと御神体の金峰山、そしてその山頂の五条岩も見えるということなので、ちょっとね行ってみましょう。歩いてね、大体20分ぐらいのところに、そのスポットがあるということなんで、ちょっとね行ってみましょうね。あ、ちゃんと案内ありますね。こちらから拝殿、本殿で、金桜もちょっと見れますね。まあ余談なんですけれども、私たちの世代には懐かしい、CM で葉っぱのマークでおなじみの木桜酒造、まあ、現在の木桜株式会社、その木桜もこの右近桜の花の名前にちなんで木桜となったそうです。でそれでは続けてみましょう。あ、ここから綺麗に金桜見えますね。いや、さあ行ってみましょう。さあ到着しました。こちらから富士山を遥拝できるというんですが、今日はどうでしょうか。はあ、今日は見えますね富士山。いやー綺麗だ。はあ、もうちょっとですね。じゃあ、金峰山まで、さああとちょっと頑張りましょう。よし、で振り返りますと、はい、いやー見えました。どうでしょう、皆さん拡大してみてください。あそこに一番奥、一番高いところに小さい岩がちょこんと乗っかっているようなのが見えると思いますか。あれが金峰山山頂五条岩、そして金桜神社本宮でございます。いやー今日は空いてる、天気も良くて御神体も拝むことができました。ありがとうございます。まあこちらも余談なんですけれども、先ほど、まあ、御神体を金峰山
とご紹介しました。金峰山と呼ぶと金桜神社のご神体のこのお山なんですけれども、同じ漢字で、金峰山って呼ぶと奈良県の山になります。そして金峰山って呼ぶと山形県と熊本県にある山になります。それで金峰山って呼ぶと、これはね、神奈川の鎌倉にある、これね、お寺の名前になるんです。同じ漢字でも呼び方が違うだけで、様々あるんですね。いやー、ぐるりと富士山が見えて、そして金峰山、これは絶景だ。さあ、冒頭でご紹介した通り、金桜神社の桜祭り5月の8日まで開催してますので、ぜひ皆さん、お越しになってください。そして天気が良ければご神体も見れますよ。はい、今回は甲府市の金桜神社をお届けしました。このチャンネルではこれからもこういった甲府の魅力をどんどんお届けしますので、よろしかったらチャンネル登録、グッドボタンお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。バリカンでした。